行が最後となります。を切るんです。こう3箇所、切ったら縦に2回ハサミ入れてください。
上下にこういうふうに、そしたらこうみんなパカンと出てきます。痛いから無理やり開けようとしないで、必ず2回ハサミ入れてほしいの。こうやって。だからこういうふうに開けました。もうちっちゃくても、こういうふうに上下に。